やらなくていいことをそぎ落としていく。人間の生活は日々忙しく、やらなければならないことが山積みです。しかし、時にはやらなくても良いこともあると気づくことが大切です。ストレスを感じる原因の多くは、本当はやらなくてもいいことに時間やエネルギーを費やしていることに起因しているかもしれません。自分の時間とエネルギーを大切にするためには、やらなくてもいいことを見極めてそぎ落としていくことが必要です。無駄なことを省くことで、より充実した生活を送ることができるかもしれません。やらなくてもいいことを見極め、そぎ落としていくことで、より心地よい生活を手に入れることができるかもしれませんね。そこで、生活はシンプルにすることがいいとされていますね。私たちの生活は、日々忙しさやストレスに囲まれていることが多いです。しかし、時にはシンプルに生きることの大切さを忘れてしまうこともあります。シンプルに生きるということは、物事を単純化し、必要なものに焦点を当てることです。無駄なものや複雑さを取り除き、自分自身の本当に必要なことに集中することで、より豊かな生活を送ることができるのです。シンプルに生きるためには、まず物事を整理することが大切です。不要なものや情報を手放し、自分にとって真に大切なものに集中することで、心も身も軽やかになるでしょう。また、日々の生活においても、余分な予定や義務を減らし、自分のペースで生活することも大切です。時間が限られている中で、自分の時間やエネルギーを大切に使い、心地よい生活を築いていきましょう。シンプルに生きることは、自分自身を見つめ直し、本当に必要なものを見極めることでもあります。何気ない日常の中で、自分の本当の願望や価値観に気づくことができるでしょう。自分が求めているものを大切にし、他人や社会の期待に縛られることなく、自分らしく生きることができるのです。生活はシンプルに、ということは、物事を複雑に考えず、自分自身を大切にすることです。シンプルな生活を送ることで、心に余裕が生まれ、幸せを感じることができるでしょう。日々の生活の中で、シンプルさを取り入れ、より豊かな生活を送ってみませんか。本当に必要なものだけをピックアップする生活の中で、我々は常に様々な選択を迫られます。しかし、多くの場合、我々は必要のないものまで取り入れてしまい、無駄な時間やお金を費やしてしまうこともあります。本当に必要なものだけをピックアップするという考え方は、シンプルで効果的な生活を送るために重要です。必要のないものを省くことで、自分にとって本当に大切なものに焦点を当てることができます。物質的な面だけでなく、情報や人間関係においても同様です。情報過多やつまらない人間関係を排除し、自分の人生にプラスの影響を与えるものだけを取り入れることが大切です。本当に必要なものだけをピックアップすることは、生活の質を向上させるだけでなく、自分自身を見つめ直し、真の幸福を見つける手助けとなるでしょう。無駄なものを排除し、本当に必要なものにフォーカスすることで、より充実した人生を送ることができるはずですね。最後に、あまり多くのものに固執せず、欲張らない生き方が自然でいいと思います。